お疲れ様です。今日ですね、マグサ君7日目やっていきます。というわけで、前回のね、6日目なんですけども、動画配信ですね、はい、YouTube の生放送の方でやったので、あ、6日目ねえやんと思った方は、アーカイブね、残ってますんで、ぜひそちらでね、見てみてください。多分2200ぐらいかな。はい、3000まで、爆盛り、はい、あげたので、今日ちょっと3000からね、やっていこうと思います。で、ちょっといろいろデッキのレベルも上がって、だいぶバレルが強くなったよね、みたいなところもありつつ、はい。敵もね、多分3000来ると、だいぶ仕上がってくると思うので、カードの種類も増えてね、はい、強いと思うんで、ちょっと気合い入れてね、やっていこう。さあ、正直お金はね、意外と余裕があるので、この辺の大砲とかも買っていって、有能スタンプも欲しい。で、このセールは、マジでいらないなと思って、今まで買ってきたんですけど、これやばくない？ガチでいらないなと思ったんで、これちょっと買いません。まあ、ゴールドはね、ちょっと欲しいんですけど、まあ、ゴールドだけなんで、まあ、欲しくなったらまたね、使えばいいやろっていうところで、これも今受け取れないので、さあ、試合をしていきましょうかね。さあ、今日もね、ちょっと本当に集中して、タワーレベル9。俺が8なんで、まあ、一応格上ではあるね。格上ではあるが、レベルで言うとね、俺の方が格上だよみたいなよくあるんで、うわ、隠れてたけど、レベル10。レベル10は、ちょっと強いです。ちょっと待って。焦んなよ。ゆっくり行こうよ。一回飛ばして、コウモリ回して、よし。さあ、これゴブリンバレル、めっちゃ強いです、それの。レベル12なんで、なんなら13にも今上げれるんですけど、ちょっと13までは自力で集めて、13から14を指南書を使ってあげたいっていうプランですね。これ嫌でね、処理できないのだけはね、ガチで勘弁。さあ、オッケー。いやー、いいね。こういうね、エリババとかガゴムレの魔のね、チンパンカードたちが解き放たれちゃったんですよね。そう、だから、来るんですよ、いきなり。初手端前ガゴムレみたいな。下にミニペッカを添えてみたいな感じの。ヤクザ攻めもだいぶ来るんで、その辺でなんかワンパンされたりもね、避けていきたいっすね。さあ、これ、ちょっと、まあ、かぶったけどいいか。さあ、ウィザードが意外とね、厄介。ああ、スケブ11ちょっと強いな。なんか入るときはね、もうゴブリンバレルだけで、相手のタワー半壊っていうのがね、すごいあったんだけどな。一旦ね、これで、1000ぐらい削れる、普通に。いや、でもしっかり受けてくるな。いや、もう地味に嫌だ、これ。こういう攻めがなんなら強いかな。さあ、耐えたい。耐えさせてちょうだい。これ許容できそうだな。サホグ刺さる。いや、マジで、俺からこのサンクラを取られないだけで、すごいぞ。舐め腐ってる発言が。いや、マジで、よいしょ。終わらせに行くぜ。いやー、そう、強いんすよね、結局、ユニレベがね。レベル12。いや、アーチャーのレベルをちょっと上げたいな。で、そう、今回クランにも、所属しました。はい、僕のサブクランの方にサバク入れてトークンでカードを交換できるんで、まあ、クランにいる方いましたら、よければね、雑に交換していただけると、まあ、助かるかなっていうので、早くね、この周りを上げたい。アーチャー、大砲、スキー、ノーマルがね、ちょっと溢れてんね。8分の5ノーマルなんで、ちょっと割合をね、工夫した方がいいかもしんない。まあ、ウルトラが 36? 多分36、3600とかで解放されるもんやってんね。気がしたので、まあ、そこでウルトラ手に入れて、ちょっとね、ノーマル減らしてが理想ですけど、全部使いたい。いや、もうゴブリンバレルだけで、ほぼ勝ち確。相手のタワー半壊。これこれこれ。ガチ、これが無双なんだよ。これしとくだけでいいし、あんなの相手はもう寝てるプレイヤーでしたね。
さあ、OK。美味しいです。早くウルトラゲットしたい。本当に今の目標はね、それだけっすね。さあ、レベル12バレルで、仕留めていく。いや、マジでね、余裕がある試合と、もうギリギリの試合とのね、やっぱ差がすごすぎて、怖いよね。急に来るからね。どっちも絶対使いません。絶対使わないな。さあ、え？マジで？ここに来て格下来たんだけど、完全なる格下。でもこういう相手ってめちゃくちゃうまいか、タワーレベルは異常に低いんだけど、ユニレベル実はめっちゃ高いみたいな。え？いや、ヤナメ早いよな。単純な PS 勢か。強そうな香りしてるよな。さあ、このマスクで逆サイのアーチャーも対応していく。だいぶクラロは知ってるぞ。矢打って、え、レベル低くね。だいぶレベル低いぞ。え、めっちゃ頑張ってるやつやんね。やばくね。まあ申し訳ないとか思わないけどな。だって課金してんだよこっち。こっち金払ったぞ。だいぶ勝つためによ。これどう？ヤナメ株しくれ。あー、しっかり当たりますね。まあでもヤナメ使ったんで、これもう気づきました。もうコウモリでも守れるんですけど、いや、コウモリつけて完封します。いきません。ホグコウモリまで行っちゃう。で、なんか小物用に矢まで構えて、いやー、だいぶきつそう。ユニレベが5も、これ回ってないんじゃない？てか、あ、タワー7だからホグが解けん。さあ、バレルも一発殴ったように見えたけど、どうだ。うわ、すげえ。普通になんか普通に頑張ってる人って当たるとね、頑張ってんなーってなんだ。人間じゃねえかもしんない、心が。え？だってもう上手いやん、そのジャイ釣り。どこで習ったの？俺にも教えて。さあ、いじめ。まあでも、タワーレベル7ってことはね、相当、ちゃんとできる。さっき読み逮捕なんか置いちゃって。でもアーチャーが強い。アーチャーマジで強いんだよ。このアーチャー10だけで勝てそうだ。4発タワーもしかして。さあ、ホグ勝つ。すまねえな。なんかグッドゲームしとく。いいやつだ。まだ知らねえんだろうな。トロ上げまくると一生煽られるんだぞ。苦しみを知らないんだろうな。いや、もう純粋にゲームを楽しんでる。素敵だな。俺なんて毎日吠えられてるよ。いろんなパターンで。そう、スケバレも初登場かもしんないけど、いや、ゴブリンバレル強すぎ。強すぎて1400削れます。いや、ちょ、溺れないでほしい。これ溺れるが強い。この女は相当強い。アマゾネスの戦士ぐらい強い。よいしょ。さあ、アーチャーが、いや、ホグライダーも強い。このアーチャーだけで頑張れそう。アーチャー早く完走させて。ちょっとね、デッキはまだね、確定してないんですよ、僕。そう、一応でも現段階では正直、あの、バルキリーとゴブリンバレル、まあ、バルキリーも怪しいか、まあ、ゴブリンバレルとアーチャーは100角です。はい、絶対使います今後も。ああ、いいザップ。
そう、どんなカードを手に入れても、まあ、ゴブリンバレルとアーチャーちょっと使おうと思ってるんで、そこだけはね早くレベル上げたいね。いや強みに残り延命するよ。タルボボ使ったね。いやこれアーチャー不器用に勝てねえかな。いや勝てそう、うん強い。このままキング落ちちゃってええんやで。レベル12の力見せてやって。はいこんな簡単にキング削れてええんかっていう。ザップですよね。タルザップでしたね。タルを使ったらもう一回バレルキングにやって GG っすかね。しっかり使ってくれました。よいしょ。いやマジでバレル強いんだよな。でもまあ4000というか、まあ本当この辺からですね、ホグがだいぶ増えてきて、ホグにはねやっぱウッドとか、まあ、ヤナメも多いな。ヤナメ5とかウッドヤナメとかそういうのが出てくるとダメージが取んなくなってくるんでね、難しいところではある。え待ってよ、これめっちゃ大事やん。一旦アーチャー欲しいね。だからノーマル欲しいんで、このこのノーマルゾーン俺の今使ってるやつ来い。うわー微妙。これ残り2枚でさ変なの出たらだるいんだけど、いやー微妙。変える。うわーラストアーチャーお願い、本当にお願い。あ全然許します。はい、なんかバナーの宝箱あるし、せっかくなら引いとくか。激レアとかたまたま出ねえかな。え？ちょっと当たりっぽくないこれ。だいぶ当たりに見えたけど。せっかくならこのバーバリアンのね、ケーキ持ってるやつ当たってほしいな。確率の壁を越えろ。俺ならいける。おーい。いいね。さあ、俺の持ってるバナーこんだけ。さあ、カードマスターのタスクも、ちょっとでかいっすよね、これ。普通にゴールド。え？でかすぎだろ。俺からしたら神なんだけど、これゴールドも厚いし、カードもらえるのがでかすぎてやばい。100枚200枚。さあいいね。カードマスターはね今までなかったんで、もう負け作からしたら神だな。さあトリプルスリーダブル8、うんおっきいよだいぶ。あんたそれ俺もやってあげる。まだ余裕があるな。いややめとくか。ちょ一回あの大ダメージこれで1400削らして。あーバルキリーの位置が素晴らしい。さあもうこれだけで強い。さあ陸受けないのでホグでカバーしていく。大砲置いてヤラメ打って、ヤラメいらなかったかはもうしんないんですけど、ええか。大砲が頑張れそう。マジバレルやっぱ強いんですよね。みんなバレル初期に手に入れられて、初期に手に入れられるかつレベル上げれると、もう相手のタワーレベルよりも上だったらねいいだけなんで。さあだいぶ勝てそうだけど、甘えた瞬間レベル12の化け物が襲ってくっぞ。タイム使ったね。やだめ構えて、スケベでも回ってない。さあこういうのがね怖いよね。それでたまにこのやっぱ大砲を壊しに来るんだよなみんなこれ多分ね、あるあるなのかもしんない。序盤の間はね、施設にね、やっぱ突破しちゃうっすよね。いや、強っ。タワーがもろく見えるもん。さあ、今日も強度で非常に順調でございますけども、これで3100、なんぼだ、50ぐらいか。3、3行くとアリーナがあるのかな。ちょっと一回見る。3、4か。あ、え？ウルドラ3、4だ。もうすぐやん。超でロックできる。ロック解除できる。あ、しかもここ3750で、え、めっちゃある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 やん。え、こんなくれんだよ。3400からさ、天国待ってるわ。あそこでウルトラ一気にゲットして、ちょっとゲットしたやつ一気に強化させて、いきなりレギュラー、あります。はい。
2年間3年間部活頑張っても入ってきたね1年目の後輩が上手ければその子がレギュラーになるの。そういう世界。強ければレギュラー。こんだけね使われてる、もう初期から使ってあげてるバルキリーももしかしたら解雇。はいマイティー来たら解雇です。よいしょ。まあ耐えて。コウモリもなだいぶいいんだけどな、個人的に。よいしょ。最終的なデッキプランがねまだ決まってないんで、そこだけね少し難しい。これワンパンで落としていいかな。ああ。冷静にいっか。なんか無茶しそうになるっすね。気抜いたらダメっすからね。結局。行ってこい。勝ったらこんなの。あー、そんな気がしたな。雑把欲しくなるよ。素晴らしいスケブだ。え、でもこのアイテムちょっと上手いな。だがしかし犬レベの前には無力。 PS 上手いやつが勝つんじゃない。このトロタイはな、犬レベ高いやつが勝つんだよ。よいしょ。さあ落として、落とさして、バレル単品無視で1400削ります。バレルもあんのマジで早い。さあこれは止まらんでしょう。うわうまい。だがしかしそれはおめでとうだ。オッケー。まあちょっと今日、いやウルトラゲットできるってなるとテンション上がんな。ウルトラ、初ウルトラ何が欲しいかな。普通に今このデッキ使ってて欲しいウルトラはマジないんだよな。どうしよう。フェニックス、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 ちょっと待って、欲しいかな、フェニックス、フェニックス。フェニックスをめっちゃ欲しいけど、出ない。うわぁ。まあ、インドラか？インドラっすね。そしたら、アチャコウモリ、コウモリはインドラで、アチャインドでもいい気がするな。てか、見っけたわ。3800でさ、フェニックス手に入んなら、俺このコウモリの枠、フェニックスにしたらめっちゃ強えぞ。アチャフェニ。まあ、ホグである理由はない。ゴブリンバレルに合うかと言われるとそうでもない、そうでもないが、トリマフェニックは強い。こういうの危ねえ。しっかり誘導して、あーだいぶ危ねえやん。さあバルーンだ。バルフリか。バルーンあんま当たってないんですよね。ちょっと怖いですよね。ここにガゴムレとかイリボボとかその辺が添えられてくる。余裕があるな。いやー素晴らしい。バルキリー、いやーバレル強いね。アチャコウモリだとね気持ち心細いっすよね。やっぱいやーめっちゃいい、めっちゃいいカウンターで、ゴブリンバレルまでいっちゃう。これ無視で1400入りますそれしか言ってない。いやーバルキリーに強いよ。お前いつもニコニコしてるいいやつか。クラスに一人はいる、あのニコニコくんかい。これつけて回してバルキリー出さずにホグでいいや。
なんだバレるまで添えてあげて。あーちょっと自宅だなこれ。だいぶコスト使ってしもうた。これ5コスバルーン来るとちょっとやばい。まあ大砲とアーチャーで止まるか。だいぶプレイイケイケでいってるけど。おいからのフリーズがパッキンぐらいのタイミングでアーチャー。いいフリーズだ。さあ両方落としてほしいが、いやーこのデッキもだいぶ強いんですよね。やっぱ高回転だからこその良さがあると思うんですけど、フェニックスだとな、ゴブリンバレルなんてなるよな本当に。ゴブリンバレルじゃなくてよくねっていうのになっちゃうんだよな。いやむずー。まあキョスケフェニバレルとかにすればいいか。まあキョスケフェニバレルとかメガナイトフェニックスバレルとかはあるね。いやでもそしたらコウモリ欲しいよな。ディガーも欲しくなってくんな。無限に広がるな。カード増えると。うわぁ、ちょっとやべえ、こういうのが。来たんじゃないの？強敵。てか、レベル12まだ出会ったことないんですよね、僕。やばい。解けない解けない。ネクロ強すぎる。いやーちょい怖。レベル11。あーでけえ。このバレル絶対刺さるから。いやーでもいやーめっちゃ刺さるいやまあバレル強すぎるんだ。オッケーオッケー、いいよ。レベル12来るとだいぶ怖いな。11でギリやっていける。どう真横がいい。刻みたい。さあウィザード来る。ああいうね、これ多分ウィザード抜けとかね難しい場面あるんですけど、こういうのもあこうやってなんかホグで竹取って横からコウモリみたいな、こういう処理するとその範囲攻撃ウィザードとかネクロとか防衛苦手っていう人も結構守りやすいと思う。まあ、バルキリーみたいなね直接当てるカードがあれば楽ちんなんですけどね、なかった場合は。さあいいんちゃいますの。ゴールドをもらい、あと2勝か。違う、あと2勝じゃねえな、あと何勝だ。3400も2勝プラス3勝か。あと5勝。しびに遠いなおい。ダニエルタールブ11やってんね。いやキョスケ11ちょっと強いな。うわーだいぶ強いな。いやアーチャー強い。んー願い、んー願い、危ない。タワーがさ弱いからさ、キョスケのあのミリがどんぐらい進んでくるのか分かんないっていうね、恐怖だった。いやこのバレル右からの左ホグだったな。ミスったか。あもう落ちそうですね。あれやな、ま
ミニレベはマジでだけ。羨ましい。さあ大砲強すぎ、やぶねえ、ちょっと怖かったけどね。マジアンバランスマンだからな俺、レベルが安定してあげたい。いやこのアーチャーマジで強えなあんた。あれやだやだ、絶対使いたくない。与える、ザップミスってる。おいで、いやマジでもうこの優秀ができるとね、もうコウモリでよかったってなるんだよ。むずいよな。美しい、非常に美しい。さあ次で一応33にはいけんな。タワレベ9、あもうすぐというかね、ほんとバケモン来ていいと思うんですけど、マジで来ないね。控えめな相手ばっかだ。今回のマーク作優しい。アーチャーとかがさ強す、あでえベビドラジュニア、はじめまして、はいこんにちは。レベル12の人はじめましてです。ちなみに神のやらめだけ昔、はじめましてレベル12来た。多分見たことない気がする、何年に行ったでも。あーめっちゃ刺されそうだったのに。ベビドラ12か、レベル10アーチャーで頑張ったやつ行こうか。さあまあ言うてベビが高いだけみたいなとこあるな。いやマジ全てアーチャーで守ってる気がする。耐えろ、背中から。これちょっとやべえな、だいぶコスト使ってるターンなんで。まあ事故ってユニット余りまくってキング折られることだけ防ごう。いやもう全然全然、あげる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 。さすがにね、調子に乗ることだけはやめよう。12ベビーいいな、普通に羨ましいわって思ったら12バレル使ってたわ。はい、いやまだまだ余裕ですねこれ。美しくね、矢なめを決めれるとね、気持ちいいんですよこれが。
いいね。いや、これこんだけね余裕があるともしかして7000いっちゃうんじゃないっていう気もするんですけど、どうだろうな。さすがにまだわかんねえか。ハンターをゲットしました。これもねしっかり回収してナイス。普通にカードでかすぎ。さあ、タールビキューの方こんにちは。一旦これでチェック、あなたの呪文と実力チェックバレルで、はい、まあ、スキルで抑えてくるよと。レベルは10ですが、まあ、まずまずですね。ネイクロが10とちょっと高えよな。いや、コウモリ弱っ。ちょ、マジコウモリ解雇解雇ホグ。なるほど。さあ、レベルは今のところ普通、非常に普通です。これメガネットとかさ、まだいねえか。え、うまいやん。あー、でもホグが強い。一応低めで受ける。ネクロホグミニペ、あー、さあ、ホグバレルマジ一緒っすね。先日一緒だ。てか、まあ先日ないんすけどね。もうこの手ホグとバレルとジャイとバルーンしかない。で、バルーンとか出たばっかだから、もうみんな、まあ、みんなホグバレルなんだ。必然的にそうなっちゃうんだろうね。さあ、かわいいホグ。おー、やべえ、めっちゃ来る。後ろから。これ、バルキリー残ってくれたら熱いけどな。スケブ出しにくいよ。ミニペか？ああ、矢からの散骨でスケブが来るやつだ。でもバルキリーいるから出しにくい。いいね。さあ、強すぎてね、間も諦めていく。だいぶ慣れてきたな、このデッキにもね。でも、さよならの時もね、もうすぐですよ。さあ、タワレベ Q。タワレベ Q はね、もう正気っすよ。ヤリ Q、ベビドラ。残れ、コウモリ。うわあ、おいて。これ、ババで止まっかな。一旦、バルキリーの実力チェック。実力チェックとか言うとる場合じゃねえな、これ。ちょっと待ってよ。だいぶ、いや、汗が。ちょっと待ってよ。あれ？ん？やばい。ふざけてる場合ちゃう。本気で。あ、待って、これ、マジでやばいかも。うわぁ、変なことしてる。余裕すぎて変なことしてるやついる。あ、うまいわ、この人、絶対。スケバったなぁ。一旦、マジ集中します。バーバーだるいんだよな。まあ、これは俺が招いた。事件みたいなもんだな。いやー、読み穴め怖い。そうなんですね。一回バレルあるんで。あー、全然格上でもねえのになんか押されてるんだ。やばいもんな。意味わかんないもんな。で、ここは、あれがいるんで、あれがね、あれがいるんですよ。あれがいるんで。こうです。確実にダメージが入ります。よしよしよし。いや、なんか多いな。やべ。それめっちゃでかい。エスケートの舞台さえてくれたのめっちゃでかい。しかも後ろ。
いや拾ってくんのすごすけど、え、まあ、ちゃんとうまいやつ来たわ。あぶねー普通にちょっといい試合してんだけど、どういうこと。ガチ気抜いてた。今日も余裕かと思ってたけど、いやーこれで家にレベルもっと高いとかだったらね。あー危なかったけど余裕だった。正直全然危なくなかったわ。はい、危なくなかったっすね危なくなかったよな。さあというわけで今日もね無事に生き延びることができましたよといった感じですね。はい、履歴はねまだ負けがついていないという幸せです。はい、一体いつになったらね敗北を知ることができるのかといったところで、はい、またね次回も皆さんお楽しみにください。よければちゃんと高評価もね、はい、ぜひよろしくお願いします。お疲れ様でした。